はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思いまーす。今回は、八海山の梅酒です。八海山の原酒で仕込んだ梅酒。こちら八海山の、まあ、日本酒の原酒ですね。これはあくまでも日本酒の原酒なんで、もう一つね、まあ、ある梅酒の、焼酎で、米焼酎で仕込んだ梅酒ではなく、八海山の原酒で仕込んだ梅酒と。甘さ控えめの梅酒です。ストレートでお飲みくださいと書いてあります。原材料が清酒と梅と果糖と氷砂糖。アルコール度数が13度。容量が 720ml。値段が、こちら。結構高かった。1400円ぐらいだったかな。うん。です。それでは、まあ、常温でいただこうかな。と思います。乾杯。おお、あ、おお、ほとんど甘くねえ、これ。すげえ。うわ。うわ、これはすごい。衝撃の、この辛口。びっくりするほど甘くない。そしてこの日本酒の、香りっていうか、コクっていうか、この、米の香り？うわ、これはすげえ。うわぁ。これは、びっくり。うわぁ。梅の酸味とかが結構生きてますね。うん。それでいて日本酒を彷彿とさせるこの香りとコク。米のコクと香りがすげえ。これはすげえ。一瞬なんか、本当に甘くなさすぎて、えって、一瞬なんか、日本酒の類かなと思ったぐらい。すごい、口に入れた瞬間が全くもって、梅酒の、あるべき、今まで飲んできた梅酒のこの甘い香りというか、そういうのが全くなくこの、普通に入ってきて、口の中に、そっから、ほのかな甘さと、本当に、ほのかに甘い。に加えてこの、すげえ米の。うわぁ、これはうまいわ。あ、でもね、やっぱりほのかに甘いのがやっぱあれだな。やっぱ全く甘くないっていうより、やっぱり若干ほのかに甘いっていうのがやっぱりポイントなんでしょうね。うん。これはうまいわ。八海山の梅酒。あ、これは。これあれだわ。焼酎の梅酒も買うべきだな、これ。うめえ。これはうまい。清酒八海山の原酒に国産の良質な梅を仕込み、
梅酒を作りました。カロリー控えめで甘くない、飲み飽きしない、食事に合う、すっきりとした味わいのお酒です。冷やして氷を入れずに、ストレートでお飲みいただくことにより、梅が持つ自然の酸味と八海山ならではの柔らかな味わいとの調和をお楽しみいただけます。アルコール度数 13%、数量限定ってなってますね。うわぁ。これはうまいわ。いや、こういううまさもあるんだな。結構確かにね、いわゆる長屋の梅酒とかに比べると、梅の、なんかこう、濃厚さ？うん。いわゆる濃厚さですね。っていうのが、ほとんどないんですよ。濃厚じゃないんですよね。すっきりしていて、るんだけど、しっかりとした、味わいはある。梅のね。それでいてさらに日本酒のうまさと、うん。風味がしっかり生きていて。いや、これは、これはすごい。ただし全然甘くないです。はっきり言って。庄屋の梅酒の10分の1ぐらいの甘さ。と言っても過言ではない。うん。ほとんど日本酒の甘さというのを活かしてる感じはしますね。で、ちなみに八海山の焼酎で仕込んだ梅酒の方はですね、八海山本格米焼酎、よろしく千万あるべしの原酒に、国産の良質な梅酒を仕込んだ梅酒です。あ？良質な梅を仕込んだ梅酒です。原酒で仕込んだ梅酒に比べ、エキス分を豊富に含んでいるため、ロックや水割りでもお楽しみいただけますと書いてあります。うわ。あ、なるほどね。これあれだ。結局、多分仕込んだ、八海山の焼酎の、さらにその原酒ですから、多分この世は多分、度数30度ぐらいのやつで仕込んだ。もしくは35度ぐらいかな。焼酎が25度のやつはあるんですけど、八海山のね。だけど、それの、25度の商品の原酒ですから。ということを考えると、アルコール度数が35度ぐらいあるのかな。で、よろしく千万あるべし。八海山本格米焼酎。木麹三段仕込みだって。あ、木麹なんだ。日本酒八海山の醸造技術を取り入れ、清酒酵母と木麹を使用した三段仕込みを行っております。発酵途中に清酒粕。清酒粕を加え、ほのかに吟醸酒を思わせる香りのあるもろみから減圧蒸留した貯蔵年数2年以上の焼酎です。あ、2年も貯蔵してるのね。はぁ、あ。結構あれだわ。日本酒メーカーとは思えないほどなんか、やけに、こだわってんな。まあ、よろしく千万あるべしは次の
動画でちょっと飲みたいと思います。これもちょっとあれだな。うまそうだな。いやー、でもこれもまたあれだわ。辛口焼酎が、辛口の梅酒っていうのは。以前俺飲んだことあるのが、日本酒の梅酒一応飲んだことあるんですけど、それに比べるともう、クオリティが違いすぎる。本当に。でもね、俺の行くそのスーパーでは、濁り梅酒は売ってませんでした。八海山の濁り梅酒ね。ちょっとそれが残念なんですが。濁り梅酒クソ高いんだけど。クソでもねえか。1.8 リットル3143円だって。高っ。でも、ぶっちゃけた話、この、日本酒の原酒で仕込んだ梅酒、まあ、つまり、原酒だから20度ぐらいか。20度ぐらいのやつで仕込んだ梅酒ですからね。やっぱり、度数的にはやっぱ足りてないんじゃない？普通、日本酒って、違う。梅酒ってさ、大体、普通35度。一般的にホワイトリカーの35度使うんで。それで考えるとやっぱり梅のエキスがあんま出てないっていうのは、まあわからんでもないね。まあ一応日本の法律では20度以上の酒で梅酒を作らないと違法ですからね。20度未満でつけると違法ですから。いや、これはうまい。冷やしてストレートで。いや、これはうまい。これは、八海山の焼酎で仕込んだ梅酒も、これはうまいんじゃないかな。ってのは、あ、わかるわ。これはね、八海山が持つ、辛口。淡麗な味をこの損なわない梅酒。これは、すごい。まあ、これ今度冷やして飲んでみよう。これはちょっと冷やして。ただかなり辛口なんで、梅酒にしてはものすごい辛口です。ものすごいっていうか、度数的にはやっぱそんなでもないけど、もう全く甘くない。甘さ控えめですのでとかって書いてあるけど、控えめとかレベルじゃないですね。控えめっていうレベルじゃないのも。ほとんど甘くないんだもん。甘さよりも、梅の酸味の方が勝ってるからね。これはすごい。これはおすすめですよ。日本酒の梅酒って、まあでも、俺自体、日本酒の梅酒ってそんな飲んだことない。今までで、これで2種類目ぐらいですからね。それを考えると、まあ、まあ、飲んだことある人が、
ね、どう言うかは知りませんけど、結構飲んだことある人がね、実際、日本酒の梅酒ってまあ割と各社から出てますから。ね。全然消えねえんだけど、これ。もう、新しいペン買うべきか？ペンの問題なのか、これは。これはおすすめですよ。まあ、ただ売ってるかどうかはわからんけど。てか売ってるかどうかはわからんっていうか、多分売ってない。普通売ってないわ。かなり、八海さん自体結構レア商品ですから。これうまい。4145です。おすすめ。ぜひ飲んでみてください。ご視聴ありがとうございました。